はい、皆さんこんばんは。4本目です。これからちょっと出張というかの、落ち着いてやってる暇がないので、まあ、無理して毎日やらなくてもいいんですけど、まあ、日課みたいになってるのでちょっと動画は作っとこうかなと思います。楽しんでもらえてればいいかなと思うんですけども、だから服装も同じのメガネ姿でね。え、梅雨ですよね。本当は今日は走り込みしたかったんですけど、おかげでまともなトレーニングはできずに、部屋でなんかやれるトレーニングちょっとしようかなと思ってます。まあおかげさまで仕事も一段落して、ちょうどそうですね、これを流してる頃には映画のクラウドファンディングも終わって、ようやく映画も完成することになります。撮影自体はね、この間クランクアップして終わってて、音楽も終わって、もう最終的な微調整も今細かくちょっとやってるところなんですけども、クラウドファンディングが終わらないと、テロップが終わらないので、そういった意味では完成保留って感じなんですけども、ちょうどこの動画を流してる頃にはクラウドファンディングも終わって、映画がいよいよ完成いたします。もしこの動画をご覧になっている方で、クラウドファンディングに協力していただけた方がいたら、ありがとうございます。おかげさまで完成しましたし、おかげさまで目標金額にも達成しました。公開はね、なんかいろいろこういう状況なんでやりにくいんですが、まあ7月までに落ち着いてるだろうなんて思ったら、意外と全然落ち着いてないですよね。なんか大手を振っていつやりますってなかなか言いにくい状況なんですが、まあ半ばぐらいまでにはなんかとりあえずやってきたらなぁとは思ってます。で、今日はですね、ちょっと誰か秘伝の暴走を止めてあげてくれませんかね。なんか最近瞑想というよりもはや暴走してる感じがするんですけど、秘伝ね、僕め全く興味ないんですけど、そこに4冊秘伝があります。ここに4冊秘伝があります。別に秘伝に興味があってというよりは、僕が録音会に行ってた頃に、岡本先生が記事になったりしてたので、ちょっとそれを、弟子として買っていくのこうと、まあ、当時はまだもうちょっと貪欲だったんだね。先生がどういうこと話してるんだろうとか考えてるんだろうとか気になってね、先生が出たやつは買いました。もうそれ以上は買ってないですけども。まあ意外とね、この中で面白い話いっぱいあったし、僕が当時いた時の先生の話なので、いろいろ面白いです。バックナンバーで買えるんだったら、この4冊はおすすめですよ。愛機系のお知るには、他のはあれどうでもいいですけども、呼吸の話とかね、いろいろあります。出てる人も誰だかわかります。で、この秘伝なんですが、こういう動画をアップしてると、秘伝さんがアップする YouTube の動画も関連動画で出てくるんですよ。でね、もう最近それどうよっていうのも多いんですが、そんな中でもね、ちょっといくらなんでも瞑想してないっていうのもねあったのでね、ちょっとお話ししたいなと思ってるんですよね。誰かなんか止めてあげてくださいって言うんですけど、なんか最近アップされた動画で、システマのミハイルがこう当てずに打つ当て身みたいなやつをやってたんですよね。まあ別にそれはいろいろあると思うんですけど、それをなんか愛機の当て身みたいに紹介してるんですよ。何でもかんでもね、わかんないわけのわかんないこと全部愛機に片付けて説明するのやめてほしいんですけどね。いくらなんでもそれ愛機じゃねえだろうっていう感じがするんですよね。いつミハイルが愛機なんか習ったんだよっていうね。ミハイル自体はすごい人だと思いますよ。システマは僕も好きですし、前にも言いましたけど、システマの直弟子が僕の弟子でもありますから、技自体すごくいい技やってるし、ミハイルはミハイルで、彼の術理のもとで、まあ、実際どうだかわかんないですけど、受けたことないから、当てない当てみとかやってると思うんですけど、それを愛機って説明するって、どうなんですか、皆さんどう思います？岡本先生とかさ、まあいわゆるこれが愛機ですって技使ってる人がやる技ならまだしも、
全然そんなこと言ってない。システマの創設者がやってるものをこれは愛機の当て身だって言って言っちゃうのは、まあ、動画見てないんで分かんないですけど、たまたまちょっと出てきて感想がすると少し並べますから、それくらいしか見てないんですけど、でも構成的にはそんな感じがしたんですけども、ちょっとね、秘伝さん最近ひどいですよね。紹介してる人もなんかひどい気がします。なんか実は一部つながって Facebook とかつながってんで、あんまりどの動画の何がひどいとかそういうことは言わないですけど、でもちょっとね、客観的に見てどうよって思うところは結構いっぱいあるんですよね。なんか秘伝に限らないんですけどね、最近雑誌系とか新聞記者とかなんか取材力落ちたと思いません？なんかこの間その話を弟子としたら、いや武道だけじゃなくてサッカーもひどいって言ってね、特にあの海外のネット記事とかをそのまま訳して載せてるだけとかっていう記事も多いみたいですね、他のスポーツ雑誌でも。武道なんかでもこれなんか自分で取材してるっていうよりは、なんかどう見ても YouTube で流行ってる動画見つけてきて、そこでちょっと行ってあのインタビューしたり動画撮ったりしてあの紹介してるみたいなのが多いような感じがするんですよね。ちゃんなんていうか、確かにね、岡本先生ももう亡くなって、いろんな世に言う達人って言われた人もみんな奇跡に入っていなくなっちゃってますけども、だからってね、まだまだ世の中にいっぱいすごい人いっぱいいると思うんでね、そういう人をね、なんかさ探してやってほしいなと思います。それでこそ雑誌じゃない？それでこそ取材して人に紹介するってあれじゃない？なんか本当 YouTube で流行ってる人間をそのまま紹介してますみたいなのが多くなってきてるし、ような気がするし、で打撃の果てはそのね、なんかなんか証明できないことみんな愛禁しちゃって、なんか前一番ひでえなって思ったのがなんかカタカムイ、なんかそんな、なんかわかんないんですけどやつ、あれが愛機だってちょっと待ってくれよっていうね感じなんですけど、一応ね、愛機と気候をくっつけて愛機気候なんとかとかっていう人もいっぱいいますけども、基本的に定義がないとはいえ愛機っていうものを技として名乗り出したのは、使い出したのは少なくとも柔術の世界ですよ。オナハ一刀流でね、愛機を避けるっていう表現が出てきたりするので、まあ、愛っていう言葉そのものが昔からあったっていうのもそれはそれで事実だと思うんですけども、まあそれならそれでもいいんですけども、ルーツがちゃんとたどれる状態の人が言うべきですよね。おおむねはだから大統領に絞って言えば武田総閣にちゃんとつながるラインにいるんだったら愛機って言っていいと思うんですよね。まあおおむね一般的に愛機って名乗り出したのは武田総閣なわけですから、一般的にですよ。そうであれば、例えば僕の場合は岡本聖坊、堀川幸三、そして武田総閣ってつながっていきますし、当然合気道系でも安倍成績、上島森平、そして武田総閣って、一応やっぱ武田総閣っていうものが、まあ、作り出した合気の流れに乗ってるから、まあ、これ僕がやってる技は一応合気で、僕オリジナルじゃなくて僕の、まあ、解釈は自分で発見したものですけども、まあ、それでもね、技そのものはこういう流れに乗って合愛機ますから一応愛機ですよっていう、まあ、資格はあると思いますし、当然他の大統領の諸派の先生ね、まあ、佐賀幸義とか久拓磨とかいろんな、当然本部系のね、武田時宗とかいろいろ大統領武田総閣につながっている人たちが使う技で、その各々がこれが愛機ですっていうのはいいと思いますし、当然愛機道系もね、同じように上島森平につながれば、上島森平は結局武田総閣につながってるわけですから愛機っていうのもいいんですけど、例えばなんかじゃあ気候でこれで愛機だって言って、あなたつながってんの、それが上にっていう、じゃあ別に武田総閣系じゃなくてもいいですよ、他の柔術でも愛機っていうのがうちはあってっていうのであれば、でもそのラインをちゃんと言わないと、うちは何々こうこの技でこういう代々伝わってる、例えばなんかどこどこ水戸でもいいですし、全然関係ない広島とかでもいいですよ、ここでこういう愛機っていうふうに呼んだ技があって、それで使って私はこれを愛機と呼んでます、これはこれでいいと思うんですけど、なんか勝手な個人の想像でこれが愛機だ、だから俺がこれを愛機だと思うからこれは愛機だって言ってやってる場合で、なんかそれまで許しちゃうと本当に定義のないものとかどころか意味のないものになってしまうと思うんですよね。だからミハイルが打った技がこれは愛機だみたいに
まあ、ミハイルがもしかしたらどっかで大統領でなったのかもしれないし、その動画の内容を見てないんで分かんないんですけどもしかしたらそうミハイルが説明してるならそれはそれでいいですけど、もしそうじゃなかった場合ちょっとひどいですよね、いくらなんでもってちょっと思いますので、なんかちょっと誰かまあ、愛機に関して言うんだったら一応ね、同等がちゃんと証明できる流れ、まあ解釈は自分でこう解釈したも別にいいと思うんですよ。でもせめて技の流れがちゃんとそういうふうに乗っ取ったもので いようよっていう、じゃなきゃ別にわざわざ愛機なんて名乗んないで好きなこと名乗ればいいじゃんっていうね感じなんですよね。なんでわざわざ愛機っていうのっていう感じなんですよね。結局だからわけのわかんないものみんなこれ愛機だから、武道の究極の動きは愛機だからっていうので、で愛機にしてるみたいな感じがちょっと出てくるので、まぁ、ちょっとね、世の中すごいいっぱいってわけでもないけど、結構愛機を言ってる動画がいっぱいあってね、またしかもなんかそうわけうさんくさいければうさんくさいほど、まあ自分がうさんくさいって僕の代名詞な気もしますけど、僕というか僕と中村さんのであればあるほどね、なんか月謝レッスン料高かったりするんでね、なんかそんなのにお金払ってどうするのって感じもするんで、それは個人の自由だからいいけど、でもちょっとね最近の記念さんひどくありません？記念さんさ、もうちょっとちゃんと、いやうちんとこ来たって僕お断りするからいいんだけど、だって取材料払わないって話だからね取材料払わないのなんでこんなわざわざ載せなきゃいけない、書いてもらわなきゃいけないんだよみたいな話になるから、僕は別に来なくてもいいと思うし、僕載せたら他の人多分ダメ、大統領というか愛機語る人誰ももう二度と受け付けなくなるだろうから秘伝のためにも僕なんか紹介しない方がいいと思いますけどでもね、なんかちゃんとした人紹介してあげてほしいな、してほしいなと思います。もうちょっとちゃんと取材してね、まだ日本にすごい隠れてる武道がいっぱいあるはずですから、なんかそういうの掘り下げるって努力をちょっとしてほしいなと思います。愛機振興もここまで来るともはやもうなんか落胆のになっていくし、だから舐められるんだよみたいな感じにもなっちゃいますので、ぜひ頑張ってほしいです。岡本先生を発見した、まあ、岡本先生自身はね、秘伝で有名になったわけじゃないですけど、岡本先生が世に出るのに協力、一役買ったのも秘伝なわけですからね、そういった感じでね、ちゃんとした人を紹介してほしいかなとは思います。